ども、とにかく、王様の名前が、一応13人います。でこれが裁判やるわけですね。そうしますと死んだ人は死んでないんです。生きてるんです。生きてるでしょ。だって裁判を受けに行ってるんですから。死んだ人裁判を受けれないでしょ。どうでしょう。だからこの世のあれは死んだ人は裁判、死後も裁判するかもしれませんけど、一応放棄してしまいます。だけどあの世で生きてるんです。旅に出るんですよ。面白いでしょ。自然の旅に出るんです。で自然の旅で、旅姿してるんです。でこう逆にね、ここに三角巾をつけると怒られますけどね、浄土真宗で、それで白装束をして、そして、杖を持って、で、自然の旅に出て、そして裁判を受けに、死んだ人生きてるでしょ。生きてるから次の世界に生まれ変わることができるんです。どっかで本当に死んでしまったら、実はそれで全部おしまいなんです。残るのは何かってゴミだけです。私たちは実は死んだ人は死んでると思ってもういないと思ってるでしょ。生きてるんですよ。ずっと生きてるんです。死なないんです。これを霊魂不滅っていうんです。で日本は霊魂不滅の国です。中国もそうです。インドもそうです。キリスト教もそうです。肉体が滅んでも霊魂はずっと生きて裁判を受けに行ってるんですよ。そしてまた生まれ変わってるんです。全部ずっと生きてるんです。だから私たちはお墓行ってお花あげて雲って捧げるんです。あれ死んでもいなかったらお花あげる必要全くありません。全くないんです。で、なぜそんなことをするか、供物をやるか、酒が好きな人にお酒を持っていく。柳田国男の長男のあれなんだろう、堀一郎さん、ね、娘婿の堀一郎さんは自分のお父さんの墓参りにタバコを必ず光っていうタバコを一つ持っていって、つけて、でこう煙が上がって、柳田国男が言うわけです。お前自分のお父さんのところへ行って墓参りに行ってタバコをちゃんと備えてるやないか。お父さん生きてるやないか。で柳田国男は死んじゃった後、堀一郎さんは春秋園の柳田国男の墓参りに行くと必ずタバコを添えたんです。で堀一郎は自分で書いてますけど、柳田がいつもおいしそうにタバコを食い出してた姿が思いに書いてる。それは知ってるんですよ。向こうでちゃんと分かってるんですよ。柳田国男は死んでないんですよ。でそういうことが実はお墓の大前提です。だからお墓に行ってお花をちゃんと掃除をしたり、いろんなことをして荷物をやってきれいにして、そして、供養、追善供養をしに墓参りをするという向こうに生きてるからなんです。嘘だと思うなら、極楽浄土へ行ったんだったら誰が行ったんですか。で骨はいかないです。ちゃんと手元に置いてあるから。あれ飛んでいっていくの見たことしたら誰もいない。ちゃんと魂が行ってるんです。魂は生きていって向こうで楽に暮らしてるんです。でそれが浄土真宗です。なのに霊魂のことは言わないんです。で言えばいいのね、分かりやすくて、私はとってもいいと思うんですけども、これもそうです。ずっとここ生きてこの裁判全部受けるんです。そうすると四十九日で生まれ変わってた人がここまで来てまだ裁判を受けてるっていうことは33年生きてるということなんです。日本では。そして33年目に何やられるか、神様になるんです。じゃあ六道輪廻に、生まれ変わらないのかって変わらないんです。変わらないんです。日本の場合。ただ生まれ変わりたい人は生まれ変わるんです。だからどっかの赤ちゃんに生まれてる。でその家の孫が大体そうだっていうんですね。なのに私も孫がいますから、私の生まれ変わるとは思いませんから、ひいおじいちゃんみたいなと思いますけども、そういう生まれ変わりをする霊と、
それからずっと氏神様になる例いろいろあるわけです。で日本は日本でちゃんと通じつまがある、インドはインドで通じつまがある。で中国ではここまで、十王信仰の3回忌までは神殿です。インドでは四十九日間神殿です。日本では33年まで神殿で、あとはここまで仏さんで来て、日本の場合ですよ、仏様でずっと来て、でここで神様に氏神様、だから困ったら神様仏様っていうのはこのことです。で、神仏に祈りをするっていうのは全部ご先祖さんっていう意味です、日本の場合で。その間ずっと生きてるんです。これが大前提です。でこういうことで実は13仏というのが日本にできます。できたことによって何なのかというと、私たちは亡くなった親あるいは肉親をご先祖様とする前にしょっちゅういろんなことで墓参りとかお仏壇でお参りできるようになったんです。なったらどんないいことがあるのか、これはいろんなことがあるんです。で、その功徳をエコーしてこの人を一番下からここまで救ってやるというような考え方もあります。それからもうちゃんと仏さんになってるんだから何もこんな地獄に行ってるはずがないという理由で言うと、もうその仏さんになったご先祖さん、仏さんになったご先祖さんに供養することによって、あとは子孫がたくさんいいこと、苦しみや悲しみを救ってくれ、そして、幸せをいっぱいもたらしてくれる仏さんにしょっちゅうお参りしたらしょっちゅう幸せになれるといういいことしか残らないわけです。でそういうことを確立したのが日本仏教です。でこれは仏教のすごさです。鎌倉のお坊さんたちを中心にこの庶民仏教によってそれで、この死者救済民衆の死者救済を猛烈にやるんです。もう一大イベントです。そしていろんな宗派が独自のやり方を編み出していって、もともとは禅宗とかあるいは、天台宗とかあるいは真言宗とかで、ぼちぼちそういうことが芽生えてきてたものが一気に鎌倉時代になってこの民衆の死者救済というのをやります。で、後にこれが教団ごとに争うようになります。教団間でいろんな教団が男神との争奪戦を始める。ここでものすごい力を発揮したのが、曹洞宗の経山禅師、それから、浄土真宗の蓮如上人、こういう人はこれで抜群のカリスマ性を見せてあっという間にその日本中を作っていく。だから全部死者救済です。でそれによって教団はものすごい、信者を獲得していくわけです。で鎌倉時代の初期というのは教団間の男神と争奪戦です。でそれで、そのままそれが旧仏教として今にずっと続いている。